どうも、クピオです。今からしばらく車中生活始まります。ここ富山県から愛知県、埼玉県と仕事があります。結構移動しますので、高速道路でずっと車中泊することになります。トイレもシャワーもご飯もすべて車内で行う予定です。しばらく YouTube の新規動画投稿をお休みしていましたので、休止中にいろいろ DIY しました。今回そちらを試します。まず最初に行ったのが DIY ではないんですけど、このキャンピングカーガス搭載されています。この LP ガスの取り扱う免許を取りました。そしてエアコン室外機の反転向きを変えました。車内カーテンの取り付け、R&ビューモニター、このスイッチボットでインバーターのリモコン、そして今回の最後、埼玉県で仕事終わった後、同じ埼玉県のシャドウさんで足回り強化してもらいます。スタビライザーを入れる予定です。これでキャンピングカーの弱点、コーナリング時のロール、左右の傾き減ってくれたらいいんですけど、それでは最後お水入れて出発します。このお水なんですけど、この辺にタンクが生活用水タンクとして67リッター入ります。でこちら災害用に常に満タンにするようにしました。メーカーさんはキャンピングカー使い終わったら抜いてくださいと言うんですが、これ災害用に買ったのでいつ災害起きるか分かりません。なので使う直前に古いお水を捨てて新しいお水を入れてます。このピューラックスでタンク内のお水は殺菌しています。お水抜くときはこのサードシートの下にタンクあるんですけど、この蓋を開けて栓を抜きます。そしてこの車体下のパイプから排水されるんですけど、結構めんどくさいんで、この排水弁つけました。このパイプ延長してここに弁つけてます。なんでこれをロック解除するとここから排水されます。これで使う直前に古いお水を一旦抜いて新しいお水入れてます。タンク内に入れてるピューラックス、これ一応飲んでも大丈夫なんですけど、歯磨きなど口の中に入れるお水はこのリアにある清水タンク20リッターにお水入れていきます。飲むお水はミネラルウォーター持っていきます。はい、トイレの洗浄用のお水も OK です。はい、ブラックタンクも OK です。オドアロスという薬品入れて微生物の力で匂いが出なくなります。今回サービスエリア、パーキングエリアが多いのでトイレはあるんですけど、もう夜中とかめんどくさい時はこちらのトイレ使います。はい、高速道路入ります。高速入り口のジャンクションなんですけど、ここ40キロ制限なんですけど、かなりロールするんですよね。30キロぐらいで走りたいぐらいです。この辺がスタビライザー入れてどう変わるのか楽しみです。行くルートなんですけど、ここ富山県から岐阜県越えて愛知県へ向かいます。この高速道路かなり標高が高くて景色も良くて自分大好きな道です。今から山に入ります。途中松の木峠という日本一標高の高い 1000m 以上のパーキングエリアがあるんですけど、そこやっぱり涼しいんですかね。今日は富山県も暑くて平野部では33度でした。松の木峠パーキングエリア寄って何度か調べてみます。結構車止まってますね。かなり涼しいです。日が暮れたというのもあるんですけど、全然温度平地と違います。ここの標高が 1084 メーターです。今現在ここの温度がアプリで21度です。富山県の平野部現在29度なんで8度違いますね。休止中に取り付けたR&ビューモニターのおかげで駐車がかなり楽になりました。R&ビューモニターはこちらになります。福井県の自然とさんで取り付けていただきました。R&ビューモニター後付けで施工してくれるところあまりないんですよね。車を預けて約1週間で施工完了しました。カメラの取り付け場所は4カ所です。フロントはこちらにあります。左側のサイドはこの黒い点ですね。窓の上、こちらがカメラになります。反対側右側のカメラはこの520の左らへんですね。リアはバックカメラもともとついてるんですけど、その下これですね。R&ビューモニターの本体はこのサイドソファーの下が空いてたんで、この下に入れてもらいました。でここから各カメラですね、こんな感じでケーブルもう丸めなんですけど回してもらいました。これはかなり手間だと思います。1週間かかるのもうなずけます。施工費用は27万ぐらいでした。まあまあ高いんですが納得できる値段です。自分で施工したら2週間から3週間ぐらいかかりそうです。何より車をぶつけるリスクがかなり減るので高いですが、ある意味安いかもしれません。ただ不満があります。こんな感じで
画角いろいろ変えれてかなり見やすいんですけど、しばらく放置するとスリープに入って真っ暗になります。で画面消えたらこんな感じでウインカーとかつけるとまた復活します。やっぱり常時映っといてほしいですよね。一番必要なバックの時もスリープ入ってても起動してくれますんで、その辺は安心なんですが、使い勝手良かっただけにスリープ入ってしまうのが本当に残念です。あとこの画面大きいんですけど、これ映るのがこの一番左のこのちっちゃいところなんですね。これも少し見にくかったんで残念なポイントでした。この辺はユーザーが使いやすいようにどんどん進化してくれるのを期待したいと思います。そして今回初めて使うこの LP ガスボンベなんですけど、オンラインで資格の講習を受けました。こちらがガス講習受講終了書になります。これでガス購入充填が可能となりました。先日富山県のガス販売店に行き購入しました。2キロのガス2本購入しました。初めてだったのでガス漏れていないか、ガス使用する器具、温水ボイラーなど入念にチェックしてくれました。今回ガスを使ってこのガスコンロで調理します。そしてマルチルームのシャワーですね、こちらもガスを使って温めて浴びます。もうここ涼しいんで、ここのパーキングエリアで車中泊しようかなと思ったんですけど、明日仕事する場所が愛知県でも静岡県よりの端の方なんで、まだまだ距離があります。もうちょっと進みます。明日の朝早いので1時間圏内まで行っておきたいと思います。その先左からの合流があります。はい、一瞬でカーテンシェードが完成しました。こちらのカーテンは Amazon で買いましたトラック用のカーテンで、こんな感じで折り目ついています。なのですごいコンパクトになります。で取り付け方法なんですけど、この曲がるカーテンレール取り付けました。これなんですけど、最初白を買って長さ足りなくて失敗しました。その後この黒を買い直しました。こういった2種類の横に留める金具と天井に留める金具ついていきました。これ天井やサイドに留めた後はこんな感じで簡単にレールはまります。このフロント側とサイド、こちら側で金具変えました。これがサイドに取り付けた金具なんですけど、これをペンチでこんな感じで少し折り曲げました。中にそれがこれですね。ちょっと曲がってるの分かると思います。で前側はこんな感じで平行のやつですね。これを取り付けてます。でこういった金具をボディに取り付けないといけないんですけど、でこれで使ったのがこのトグラーというものを使いました。これすごい便利でした。こちらも Amazon で買いました。このトグラ構造が面白くて、これ今横なんてだと思うんですけど、これがこんな感じで垂直になります。でボディ側はこれ内装簡単に取れます。でここドリルで穴開けました。なのでこの布みたいなやつだけに穴開けてます。中の鉄のボディとかは一切触れてません。で内装の穴に刺して、でこの赤い棒を突っ込むとこのトグラが開きます。こんな感じでボディに穴開けずに布だけ穴開けてネジ止めしました。なので表面的には穴開いてるようですが、このトグラーが中でこんな感じで入ってるだけです。ルームミラーの後ろですね、ここもカーテンレール通ってます。でここコマは通りんかったんで、こんな感じでコマはここまでにして、その後こんな感じで伸ばしてます。でここクリップついてます。でこれは100均で買った磁石ですね。こちらつけてこのクリップで簡単に止まれるようにしてます。で出入りするときはこのカーテンこちら側を開けています。ここの奥もクリップと100均の磁石で簡単に取り外しできるようにしてます。今回このカーテン取り付けた理由なんですけど、目隠しもあるんですけど、クーラーですね、エアコンの効きを良くするためにこのカーテン取り付けました。さらにもう一重ここにもカーテンつけました。こんな感じでぐるっと回ってます。二重カーテンにしてエアコンの効きを良くしています。今回日中もエアコン使いますんで、この二重カーテンでどのぐらいエアコンが冷えるのか、カーテンない時と比べて断熱具合を体感します。でここの間隙間空いてますんで、ここもマグネットつけて、でクリップで密着するようにしています。今回使ったアイテムの詳細は概要欄にリンク貼っておきます。あとこれ純正のカーテンですね。これもまだ使えます。純正のカーテンをホックでここですね止めて熱を遮断します。今は火照ってないんで、こ
この二重カーテンだけにしておきます。うわ、やっぱり外は暑いですね。特にさっきの松の毛峠パーキングエリアと比べると全然違います。なんか外にいるだけでじんわりと汗が出てきます。それでは車内入ってエアコンで涼みます。今日昼も暑くて結構汗かいてベトベトして気持ち悪いんで、とりあえずシャワー浴びます。まずは外にあるガスの元栓開けます。車内のガスのスイッチを押して、このボイラー電源つけます。ガスの警報器つけておきます。走行中エンジンの熱、ラジエーターでお湯作られているのでボイラーつけなくてもお湯は出るんですけど、シャワーずっと使っているとだんだんぬるくなってきますんで、ガスで常に熱々のシャワーが出るようにしました。それではシャワー室の用意していきます。まずはカセットトイレを横に向けます。でシャワーカーテンを広げます。はい、じゃあ着替えとパジャマを用意します。体拭くタオルと床濡れないようにマット引きます。これも新しく DIY したんですけど、ここにシャワーカーテンつけました。こんな感じで仕切ることができます。今日は一人なんで使えませんが、家族で車中泊するときは重宝すると思います。今回視聴者様からこのマスカーというのをいただきました。なんかこれ使うとですね、マルチルームが濡れないんで掃除が楽ということです。これ上がテープになっていて下がビニールになっています。塗装とかの現場でよく使えるやつですね。こんな感じで適当に壁に貼っていきます。で最後ハサミで切ります。あとは下ろしていきます。ただこれシャワーがですね、この端にあるんですね。ちょっと穴開けます。はい、じゃあシャンプーセット置いときます。なんか塗装ブースのようになりました。それではシャワー浴びてきます。いやー気持ちよかったです。さっぱりしました。さあシャワー後のマルチルームどうなってるでしょうか。これ本当にシャワー終わってからそのままです。やっぱりこのビニールがシャカシャカしてちょっと狭い感じはしました。さあ問題はこの壁ですね。これが掃除しなくていいのか、一度剥がしてみます。おお、やっぱり壁は全然濡れてないですね。このトイレのカバーしていたこちらのシャワーカーテンも全く濡れてないです。ここ少し濡れてますね。これはシャワーのこのホース通す時に穴開けました。完璧ですね。全然濡れてません。はい、じゃあ片付けはこのちょっと濡れてるところと、あと入り口付近ですね。であとは床だけ拭き取れば OK ですね。いつもだったらこの後ろのシャワーカーテンですね、これがトイレ濡れるのを防ぐんですけど、あまりカーテンが長くないのでトイレ濡れてるんですよね。でも今回全く濡れてません。あとこの奥の方も全く濡れてないんで、ゴミが出てしまうというデメリットはあるんですけど、かなり有効な手段だと思います。あとは天井もですね、ちょっと濡れてたんで拭いておきます。自分のジル520は全てこのマスカで囲うと少し狭い感じがしましたんで、この濡れたくない部分ですね、トイレらへん、後ろらへんを重点的に、あるいはそこだけ使用するというのもありかもしれません。シャワー1回浴びて生活用水のタンクはほぼ満タンですね。この瞬間のために冷蔵庫最強の購入してました。キンキンに冷えて美味しいです。そして簡単な DIY なんですけど、このスイッチボット、ここのボタンを押すと向こうにあるインバータのスイッチが作動します。この機械なんですけど、ちょぼが出てピッて押してくれます。本当に物理的に押してるだけです。これはアプリもあって、このインバータってとこ押すとスイッチが作動します。こんな感じで自分たくさんスイッチボットあります。このキャンピングカー以外にも家にもあります。カーテンやエアコン、温度計、
いろんなスイッチボットがあります。外出中でもこのスイッチボットアプリがあれば家の外からエアコンもオンオフできます。使い方は無限大という感じですね。さあそれでは車中飯にします。今日はもう簡単にどん兵衛でも食べるか。クピオ、お前は本当にそれでいいのか？どん兵衛の神様、どん兵衛神？私がお前にインスピレーションを与えよう。やってみるか。粉末スープとお揚げさんを取り出す。お揚げさんは細くカット。佃煮のお湯で茹でる。薄焼き卵を作る。麺ができたらお水で締める。粉末スープ1/3、すし酢少々。麺が切れないようにそーっと混ぜる。海苔、卵、ハム、この上に麺、真ん中にお揚げさん、巻く、カットして完成。どん兵衛寿司、いただきます。ごちそうさまでした。いや、美味しかったです。普通のどん兵衛も美味しいんですが、こうやって創作料理を楽しむのもまた一興ですね。お水まだたっぷりありますんで、洗い物していきます。ハム余ったんで、このジップロックで保存します。この重曹の入ったウエットティッシュで軽く汚れ取ってから洗っていきます。はい、OK です。こっち側が生活用水タンクで、こっち側が清水タンクです。歯磨きなど口の中に入れるお水はこちらを使います。でついでに歯磨きも終わらします。明日の朝、この UCC ドリップポットでアイスコーヒー飲みたいんで氷作っておきます。明日に備えて今日は早く寝ます。今日寝る場所はリアベッド、いつも寝てるところなんですけど、ここではありません。このメインソファー、横に寝ると180あります。なので自分身長170センチなんで眠れると思います。一人で広々と眠りたいと思います。通常ここをベッドにするとき、フルフラットにするときはこのテーブルをここにはめます。ただですね、このテーブル結構はめにくいんですよね。一旦このソファーのクッションを上に上げて、でこっち側も上に上げてはめます。もっと簡単にできるように DIY しました。もうこのテーブルは使わずにこの板2枚作りました。これをここにはめます。はい、これで底板になりました。このサイドソファーには干渉しないように作りましたんで、こっちのクッションを少し上げるだけではまります。この2枚の板はここに収納して場所取らないようにしてるんですけど、ちょうどここに穴があって、インバーターやバッテリーの熱で空気がこもらないように換気できる穴になってます。なのでこのちっちゃいキーですね、ここ2つ置いて、ここは縛らないようにしました。これでここに板を置いても中の空気は換気できます。はい、じゃあもう一度下板はめて、次このクッションはめます。はい、これでもう十分横に眠れると思います。ただフルフラットにするときにここ
メインテーブルこの前に出てたんですね。なんでここにソファーを置くときに、ソファーマットですね、置くときに支えになってました。実際にマット置くとこんな感じです。でこれでフルフラットになるんですけど、ここがですね支えれなくなって落ちます。なのでこれも自作しました。この L 字っていうんですかね、こんな木の台です。ここに適当に置いておきます。そうするとここにはめて落ちなくなります。これで家族で車借するときはここに2人眠れると思います。下に薄いマット敷いて、で今日はタオルケットで眠ります。現在車内の温度が 25.9 度、外が 27.5 度ですね。まだちょっと蒸し暑いですね。今日はエアコンつけっぱなしで寝ます。いやー最高です。自分キャンピングカーのベッドの中で一番ここが好きです。バンクベッド、リアベッド、このソファー、メインソファーのベッドがあるんですけど、やっぱりここは天井が高くて開放感抜群です。これ一人だったら 2,3 回転寝返りできそうです。今日は熟睡できそうです。おはようございます。もう一瞬で朝になりました。全く目が覚めませんでした。多分爆睡だったんだと思います。エアコンも問題なく朝まで使えました。朝日が昇っている今も中は快適です。サブバッテリーの残量は 692Ah ですね。車内が 27.9 度、外が38.4 度。めっちゃ暑いですね。これもしかしたら太陽の日光、直射日光が温度計当たってるかもしれません。この二重カーテンなんですけど、ほんのりあったかいですね。やっぱり窓からの熱がかなり来てるようです。二重カーテンの内側はここほんのりやっぱあったかいですね。ここも少しあったかいんですけど、さらにあったかくなってます。やっぱりこのカーテン一重ですね。これだと熱はかなり入ってくるようです。これもあるとないとは全然違うんですけど、やっぱりこれ二重にしてよかったですね。エアコンの効きが全然変わってくると思います。朝の準備と朝ごはんでまだ車内で活動しますんで、このカーテン三重にしてさらに効率高めます。はい、じゃあこれで準備していきます。あとこのマックスはここからも太陽光が入ってきてます。さらにエアコンの効率高めるようにこのシェードしておきます。これで太陽の熱の侵入はかなり防げていると思います。はい、こっち側のマットだけ外した状態です。でこの真ん中のマットはまだつけたままです。で今日はこの状態お座敷モードで過ごしてみようと思います。このモードは家族で使いやすいかなと思って DIY しました。でこのテーブル足がですね、ここ邪魔になりますんで、こういった木を DIY しました。ここにちょうどテーブルの足が来て支えて、このお座敷モードでもテーブルが使用できるモードです。ちょうどこの木がここに来てこんな感じで安定します。はい、こんな感じですね。これだったらソファーをベッドモードにしていてもすぐにお座敷モードになって朝食もいただけます。着替えて外の様子見ていきます。今回の出張なんですけど、愛知県と埼玉でキャンピングカー開発の打ち合わせがあります。かなりワクワクする仕事で実現できるように精一杯頑張ります。うわ、暑いですね。カンカン照りです。ここのパーキングエリアはそんなに大きくないので車の台数も少なく快適に眠ることができました。ここに外部の温度計があるんですけど、ここですね、なんと影になっています。影になってて温度なんですね。やはり太平洋側の温度は日本海側に比べると 3,4 度違いますね。パーキングエリアでトイレだけお借りして朝ごはん車内でいただきます。朝ごはんはこのリアの家電コーナーと電子レンジを使ってもうサクッと早く豪華な朝食いただきます。
いただきます。ごちそうさまでした。お腹いっぱいになりました。今日お昼食べられるかわからなかったので、ボリュームのある朝食にしました。なんか暑いと思って今温度計見たら 40.8 度でした。車内も28度と上がってきたんで、エアコン温度下げます。はい、じゃあパパッと片付けて出発します。エアコンの温度下げて風量を上げると、車内の温度が 25.5 度まで下がってきました。外の温度が相変わらず40度以上です。はい、じゃあエアコン切る前にしばらく送風にしてから切ります。そうすると中の結露が減り、カビが減ります。このエアコンよく冷えるのはこの三重カーテンの効果もあると思うんですけど、室外機ですね、この向きを変える施工をしていただきました。これがエアコン室外機です。この映像は室外機反転する前の状態です。こんな感じで空気が車の外側に出るようになっております。なので吸気は内側です。エンジンの熱をもろに吸うため冷えないですね。先月バンテック京都店さんへ行って施工していただきました。お忙しい中対応していただきありがとうございました。これで走行中エンジンの熱や地面の熱をあまり受けずにエアコンの室外機が作動し冷えるようになりました。1人2人で走行するなら大丈夫なんですけど、家族子供をサードシートに乗せて運転するときはこのエアコン走行中作動しますんで、全然効かなかったら家族で車中泊行けません。これで真夏でも家族との車中泊ができます。はい、再出発します。今も愛知県で、目的が愛知県の豊橋市です。あと1時間ぐらいですね。では安全運転で行ってきます。はい、岡崎東インターチェンジ、高速道路を降ります。ここから一般道で豊橋市へ向かいます。これ、この色を塗装するできるんですね。そうですね。色見本を作ってもらって。はい、終わりました。この豊橋市で温泉とか入ってゆっくりしようかと思ったんですけど、明日の朝埼玉県ということで、このままノンストップで走っても5時間かかります。なので今回はもうおとなしくどこも行かずに高速道路入ります。はい、合流します。はい、東名高速道路入ってすぐなんですけど、お腹空きました。今日ちょっとお昼食べれなかったんで、次のパーキングエリアで車中飯いただきます。急に嵐になってきました。もう雷と雨がすごいです。おお、すごい。うわ、今まで見たことないぐらいの雷の量です。これちょっと危険やな。これはしばらくやまなさそうですね。今のうちご飯食べておいて、嵐が過ぎ去ったら再出発します。コンビニも寄ってなかったんで、もうあるものだけでオムライス作ります。簡単ですがかなり美味しそうです。ちょっとスプーンがなくてお箸でいただきます。
ごちそうさまでした。移動中の車中飯にはぴったりですね。オムライス以外にチャーハンなども合いそうです。外の雨止みましたね。先を急ぎます。できるだけ進んで眠くなったら車中泊します。まだまだ距離あるんで日付変わるくらいまでは頑張ります。はい、今現在夜の11時です。もうちょっと進みたかったんですけど睡魔が襲ってきて、これ以上走るとさらに眠くなりそうだったんで、もうここで車中泊します。もうこのままノンアルコールビール飲んで寝ようかなと思ったんですけど、今日も暑くてかなり汗かいて今ベトベトしてますんでシャワー浴びます。はい、ではボイラーの電源をつけてガスで温めます。で現在バッテリーの残量ですね、サブバッテリーが688アンペアはまだ大丈夫ですね。で生活用水のお水のタンクも結構まだあります。このマジルームシャワー浴びるとき、昨日試したこのマスカー、今日どうしましょうかね。昨日使ってみてやっぱり全体しちゃうと、この温水レバーですね、これ調整するところなんですけど、温水とお水、ここのアクセスがすごい悪かったんで、今回はこの後ろだけ、この辺はやめてきます。こっちだけやっときます。この辺からやっときます。はい、ここぐらいまでいっときます。はい、これでこのハンドルは手届いて、でこのトイレはお湯がかからないようになりました。でこの辺は従来通りかかりますんで後で拭きます。で入り口のドアのお水はこのシャワーカーテン、これで防ぎます。さあうまくいくでしょうか。それでは一シャワー浴びていきます。いやー気持ちよかったです。さっぱりしました。この新たに取り付けたシャワーカーテンですね、着替えの時見えなくなるようにするカーテンなんですけど、試してつけてみました。問題ないですね。でカーテン閉めた状態でもこっちが荷物置けますんで、着替えや体拭くのには問題ないスペースあると思います。はい、2日目2回目のシャワーが終わると、この生活用水タンク結構減りましたね。半分まではいってないですけど、だいたい残り3分の2ぐらいといった感じでしょうか。さあそして問題のマルチルームシャワー後、後ろだけマスカーやった状態でどんな感じに濡れてるのか、これほんとシャワー終わった後何もしない状態です。ちょっと見てみます。このシャワー側の壁は全く何もしてなかったんで、いつも通りびしょ濡れです。でこの後ろのマスカーの上ですね、ここもないので同様に濡れています。さあじゃあ一回この状態で外してみます。トイレはやっぱり全く濡れてないですね。こっち側の壁も後ろも全く濡れてません。ちょうどシャワーノブですね、ここはかかってなかったので濡れています。でこの後ろは大丈夫です。この方法が掃除も楽で一番使い勝手いいかもしれません。はい、じゃあ壁についたシャワーの水滴だけ落としておきます。あとはバーって気になったとこ拭いていったら終了なんで、これ1分もかからないですね。掃除乾燥させておきます。で今回後ろだけマスカーしてすごい良かったのが、このトイレの上ですね、ここ密着してマスカーが覆ってくれたんで、濡れずにこの上に台も置けて、でこの上手とかですね、こんな感じでスペース有効活用できたんで、この狭いマルチルームではこのやり方が一番合ってるかもしれません。ただですね、この後ろもシャワーカーテンこれありますんで、これがもし長かったらトイレ下まで隠れるんでいいかもしれません。あとはこの幅ですね、もうちょっとこの辺まで来てくれたらいいかなと思います。この辺はまた試行錯誤しながらリアカーテンを延長するのか、マスカーを部分的に貼っていくのか、いろいろ試しながらゴミができるだけ出ない方法でより快適になる方法を探していきます。さあもうあとは風呂上がりのノンアルコールビール飲んで寝ます。今日はちょっと贅沢にコップに入れていただきます。
それではもう歯磨きして眠ります。今日寝る場所なんですけど、昨日に引き続きこのメインソファーで眠ります。で、今もうここフルフラットにしてますんで、もうこのまま眠れます。テーブルももうこのままでいけそうですね。少しだけこっちが用意しておきます。今日ももうエアコンつけたままこのまま眠ります。もう目閉じたら数秒で眠れそうです。ここから目的の埼玉県まではまだ2時間ぐらいかかります。なので明日早く起きてパパッと朝ごはん食べて出発したいと思います。おはようございます。無事早く起きれました。今現在の気温が外が 29.9 度、中が 27.4 度です。それではパパッと朝の準備してパパッと朝食食べて出発します。ここフルフラットにしていて、でここで寝るともう常設ベッドのように一瞬でベッド展開とベッド収納が終わります。一人で車中泊する場合はこの場所いいですね。もちろんリアベッドもこの幅がある程度広くて80センチあるんで自分は十分なんですけど、このエアコンの風はこの辺で溜まるんで夏場はこっちの方が快適です。一応このリアベッドの上、ここですね、エアコンの風が少し来るようになってますが、もう本当にちょっとだけです。これは家庭用エアコンの風がこの半分がパイプダクトみたいな後ろを通っていってこのリアに行っています。ほんとすごい弱いんで、この風圧っていうんですかね、このダクト通ってる時に弱まってるんだと思います。あとはパジャマから着替えて身支度していきます。朝ごはんはアイスコーヒーと昨日愛知県のサービスエリアでつぶあん売ってました。これ愛知県の名物小倉トーストですね。こちらを作ってみます。いただきます。このバターのコクとあんこの甘みめちゃくちゃ合いますね。熱々のパンなんでバターが少しずつ溶けてちょうどいいバランスで口の中に入ってきます。またコーヒーとの相性も抜群ですね。今回牛乳入れてカフェオレにしたんですけど、これはもうブラックの方が合いそうです。ごちそうさまでした。いや、めっちゃ美味しかったです。それではすぐに出発します。はい、サブバッテリー残量なんですけど、昨日もエアコンずっとつけていて残り550アンペアアワーです。まだ残量半分以上残っています。そして今日もですね、距離かなり走行しますんで、走行充電でバッテリー残量増えてくれると思います。この高速道路を使った出張車中泊は走行充電の量が多いんで電気には困らないですね。それでは安全運転で埼玉県へ再出発します。午前中は埼玉県の越谷市で仕事があり、午後にシャドウさん予約しています。またシャドウさん着いたら動画撮影します。ここですか。これをこう回していくと、で32段階できる。これと水洗いでバーってかけたら大丈夫。全然大丈夫です。ほとんど素朴で、土日
いやー、すごかったですね。自分だったら3日間はかかると思います。初めて乗ってまず感じることなんですけど、この段差ですね、ガタンガタンしてたのが乗用車のように柔らかくなりました。この低速域でのコーナリング、ロール軽減されています。ちょっと粗めにコーナリングしても、前だったらもっと左右に傾いてロールを感じたんですけど、スタビライザーのおかげで軽減されています。これは嬉しいですね。ショックアブソーバーでこの縦の衝撃を軽減すると、コーナリング時曲がるとロールかなりするんですけど、スタビライザーで抑えられています。これ高速道路が楽しみです。はい、高速道路の入り口のきついコーナリング、ジャンクションのようなところです。はい、制限速度の40キロで走ってるんですけど、いつもよりロールが軽減されています。やっぱりこれもうちょっと速度出してもいけそうですね。はい、じゃあ合流します。現在80キロです。はい、ちょっと走行しただけなんですけど、明らかになんか走行安定性がいいですね。ふらつきが少ない感じです。これはもっと速度を例えば90キロ、100キロと出しても安定しているかもしれません。この道制限速度80キロなんで、100キロ制限の道になったら巡航速度上げてみます。ここから富山県までまだまだ距離があります。とりあえず行けるとこまで行って、疲れたらまたサービスエリアで休憩します。富山県の隣、新潟県まで来ました。時間はかなり遅くて、間もなく日をまたぎます。少しだけ車内で仮眠します。ノンアルコールビールだけ飲んで3時間ぐらい仮眠します。おはようございます。記憶ないぐらいよく寝ていました。3時間の仮眠のつもりが7時間寝てしまいました。さあ、もう富山県です。はい、到着しました。高速道路を降りる前に足回り強化してどうだったのかお伝えします。今回の出張車中生活4日間で走行距離1045キロでした。足回りを変える前の状態で富山県から埼玉県まで630キロ走行、足回りを変えてからは415キロ走行しました。はっきり分かったのが、この縦の衝撃と横のロールですね。これが両方軽減されたのがはっきり体感できました。なんか分かりやすく言うと、道路上で凹凸があってこう走ってきてガタンって押してたのが、こう走ってきてこう滑らかに落ちるような感じに変わった気がします。衝撃自体はなくならないんですけど、かなりマイルドになりました。このドラレコのイベント録画記録なんですけど、足回り変える前の半分ぐらい減りました。多分そのぐらい車の衝撃も減ったんだと思います。分かりやすく数字でお伝えすると、前の状態、足回り変える前が100とすれば、変えてからは70ぐらいになった感じです。ちなみに普通の車、今家で街乗りでよく乗っているホンダの L 版軽自動車は 20% ぐらいの衝撃です。株濃度の足回りいじる前が 100%、いじると 70%、ノーマルの N 版は 20% といった感じです。いかに株濃度ベースのキャンピングカーの乗り心地が悪いか分かると思います。なので良くなったといっても過度な期待は禁物です。やっぱりトラックベースなので普通の車のようにはなりません。でもずっとキャンピングカーを乗ってる身からすると 2,30% 衝撃が減ったりロールが減ったりするとすごく乗り心地を感じます。今回実際に長距離で走ってみて疲労度が全然違いました。もっと遠くへ走行したくなりました。ただ1点気になる点がスタビライザーです。この下に鉄の棒が入ってるんですけど、ロールした時、例えば右に曲がる時ですね、こう車が外に行く遠心力があって、こっち側がタイヤ下がるんですけど、その下がったのに合わせてこっち側も下げてくれて、この車をロールを減らすような感じになります。これ雪道だとどうなるのか、今年の冬体験してみます。今回シャドウさんで全ての費用60万近くかかりました。安くはないんですけど、このキャンピングカー長く乗りたいし災害用でもあるのでお金をかけました。実際こうやって体感できるとお金かけてよかったなと思います。車内なんですけど、今回二重カーテン DIY してすごい良かったです。特に2日目の40度を超える暑さの中、このカーテンをすればしっかり車内冷えました。ガラスに貼り付ける普通のシェードも太陽の熱遮ってくれますが、設置の手間がかかるのと収納場所が必要なのでカーテンの方が楽でした。今回エアコンの設定ですごいいい設定が見つかりました。
このキャンピングカーでの悩みが、このダイネットスペースに座っているとエアコンの風が直で当たるんですよね、このテーブルの上に。なんで熱々の料理がエアコンで冷めたり、体にも直接当たるんで少し寒かったり良くないなと思っていたので、この風向きを変えてこんな感じでこの風を上にしてました。そうすることによりこっち側に当たって下に下がってくるんで、かなり柔らかい風になってました。ただめんどくさいのが、これ毎回つけてからその風向風向きいいところでウィーンって上がっていくのを結構ゆっくりだったんで、それで一番いいところでもう一回押さないとダメっていう、その作業が結構煩わしかったんですけど、この風ナイス皆さん知ってましたか？僕ちょっと知らなかったんですけど、これ風がなくてナイスっていう意味らしいです。こう直接風が当たらないようにしてくれて冷やしてくれる風向きです。このモードにすると、このもう直接平行に冷やしてくれてて、で全体が冷気下がってくれる感じなんで、風を受けずに全体を冷やすことができました。多分知ってる方も多いと思うんですけど、僕みたいに知らない方はこれキャンピングカーにはかなりおすすめの風ナイスという設定です。そしてシャワー時マルチルームで初めて使ったこのマスカーなんですけど、一部だけつけるのすごい良かったです。このもともとついていたシャワーカーテンもあるんですけど、やっぱり長さ足りないんでトイレの下の方は濡れてるんですよね。なんでここ拭くのちょっと抵抗がありました。これがなくなるだけでも結構嬉しいです。この壁側ね、濡れても全然すぐ一瞬で綺麗になるんですけど、湾曲してる部分はちょっとめんどくさいんで、特にこの奥とか入り込むとめんどくさかったです。なのでこれからも部分だけ使っていって試行錯誤しながらいろいろ試していきます。あとは今回初めて使ったこのガスですね。温水ボイラーとガスコンロで使った LP ガスボンベですね。こちらどのぐらい減ったかと言いますと、まだまだありますね。これ残量分かるのってメーターがないので重さで測ります。 6.54 キロですね。これ新品の時に重さ測っておきました。新品が 6.6 キロで、今が 6.54 なんで 100g も減ってないですね。 60g 使用しました。容量2キロなんでまだまだ使えますね。ちなみに4日間でシャワー2回とガスコンロの調理は4回ぐらい使用しました。残量計がないなど使い勝手少し悪いんですが、これ災害時はかなり強い味方になってくると思います。車内のエアコンもよく冷えるようになったし、足回りもかなり良くなりましたので、次は家族で車中生活楽しみたいと思います。どこか遠くの方に行ってきます。